エリアル、バイエラの船にイオルフの少年と少女がいたという情報があった。お前、あったのか？はい。お前はいい。ここは俺たちに任せて、マキアを。俺は戦います。そこまでメザーテに忠誠を抱いていたか？お前はただマキアが目をそらすために。違います。確かに最初はそうでした。でも今俺にはディタがいる、仲間がいる、生まれてくる赤ん坊も。このメザーテは初めて作った自分の居場所なんです。俺はそれを守りたい。